トリコグロティス属トライコグロティスは卵化植物の一属。和名を入面卵属としたこともある。常緑性の多年生双本で着生植物。茎はよじ登るか垂れ下がって伸び、葉が二列に固性する。葉は角質で硬い。花形は葉の基部から生じ、短い花形に小数だけをつける。花皮変は平らに開く。新弁と側花弁は 水中の元に伸びた部分につく。神弁は単一であるか、または三つに避ける。内側に、土坂状の突起があり、基部には、虚がある。神弁の中列弁は幅広くて突き出し、側列片は直立する。水中は円柱型で、先端近くに一体の耳状の付属体を持ち、下に伸びた部分には、絶状付属体がある。 花粉界は4個で2組に分かれ、花粉界柄によってつながる。俗名はギリシア語の、毛と、舌を組み合わせたものにより、毛の生えた神弁の意味である。約60種がフィリピン、インドネシアを中心として、ヒマラヤから南太平洋のポリネシアに渡る範囲に分布している。日本産のものでニューメ面ランストラカラスルーチェンシスが、本属に含められたことがあるため、 本属の和名がこの名をとって入面断続となっている例がある。現在はこの書は別属となっているため、当然ながらこの和名はストラッカラスのものになるであろう。本属のものと花の構造も似ているが、本属のものが花系が短く少数の花だけをつけるのに対し、この属では花系が長く伸び、より多数の花をつける。ブラキアタの花少数ながら、 洋蘭として栽培される。その際の略称は TRGL である。特にブラキアタティブラキータは小紫色の花をつけるものであまり他の種に見られない色合いを持つものとして古くから知られる。ザプラントリストによるハットトライコグロティストロピコスラントモカイドバシ P231 からさは監修。 P611 横田 P154 横田 P154 横田 P154 ガーデンライフ編 P231 トライコグロティスザプラントリストありがとうございます